皆さんはエアコン取り付けがどのように行われているかご存知だろうか。簡単なんでしょ？一人じゃできないんでしょ？30分くらいでできるんでしょ？いろいろなイメージがあると思うのですが、実際にどのような作業がどのような意味で行われているのか知っている人は職人だけなはず。そこで今回は僭越ながら私が解説しながらエアコンを取り付けちゃおうかなっていう動画。ステップ1、電線とアース線を室内機に接続。まず室外機への電源供給と電気信号やり取りのための電線を室内機に接続します。接続が下手だと通信異常となってエラーが出ることもあるので、映画 ET を思い出しながら接続します。コンセントにアースを接続できるところがあれば室内機にアース線も接続してください。ステップ2、セイタを取り付ける。エアコンを壁に設置するため、セイタと呼ばれる鉄板の寸法を測ります。基本的には刻印されているのですが、実寸で測れば間違いなし。最近のエアコンでは寸法が刻印されていないものも増えてきましたね。マジでふざけ。寸法が測れたら壁にある配管穴の位置に合わせてビスで固定します。今回はエアコンに対して配管穴が右後ろに来るように設置します。戸建て住宅ではこのパターンが一番多いんじゃないでしょうか。この配管穴位置にうまくセイタを合わせないと、室内機が傾いちゃった、水が漏れるなどの原因にもなります。セイタの取り付けはエアコン工事初心者の最初の難問だと思います。ちなみに今回は壁に木板の下地が入っていたのでビスだけで固定していますが、下地がない石膏ボードの場合には壁の状態やエアコンの重さに合わせてボードアンカーを使用します。こんな感じ。ステップ3、室内機をかける。運命の瞬間である。ここでうまく引っ掛けられなければ苦しい。セイタの取り付け位置が悪かったりすると最悪セイタの付け直しをしなければならない。入ったわ。今回はエアコンに対して配管穴が右後ろという最も簡単と言われているケースです。しかし実際の現場では配管穴位置は右後ろばかりではありません。右下、左後ろ、左下、もうどこにセイタを取り付ければ作業もしやすく、かつ綺麗につくかを瞬時に判断することが職人には求められるってわけですね。で、外に出た配管がこんな感じ。ステップ4、配管のフレア加工。冷媒ガスの通り道である配管をエアコンに接続するためフレア加工というものを行います。エアコン側の配管接続部分はこんな感じになっているので、これに合わせて銅でできた配管を広げる加工をし、ナットで締め付けることで接続するという仕組み。まずはより綺麗なフレア加工を行うため、配管に出たバリ取り、接する側をフレア面というのですが、ここに傷ができるとガス漏れリスクが高くなることからバリ取りを行います。でも実際よっぽどな傷じゃなければガス漏れしないかと思っています。バリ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 っていうやつはですね、もうバリバリのに食べてればいいと思ってます。そしたらフレアツールで加工。こんな感じ。ステップ5、配管を接続します。まずは手締めでナットを回していきます。手締めでナットが入っていかない場合には、フレア加工がうまくできていないか、合わせ方が下手な場合がほとんどなので、ここをうまくできないとガス漏れすることになるので、意外と重要ポイントです。手締めいっぱいでナットを締めたら、まだ付き合ってない子と2人で花火大会に行き、人混みの中ではぐれないように、でも嫌われないように手をつなぐくらいの絶妙な力加減でレンチで締めていきます。トルクレンチ使いやっていうアンチの声も聞こえてきそうではあるのですが、とりあえずここは自宅のエアコンなので落ち着いてほしいです。そして冒険家でもあり写真家でもある石川直樹氏の本を一冊おすすめしたい。すべての装備を知恵に置き換えること。読んでね。はい、接続完了。ステップ6、配管をまとめる。冷媒配管、ドレン、電線をまとめて化粧テープで巻いていきます。化粧テープは下から上に巻くっていうのがポイント。上から下へ巻く方が楽なのですが、上から巻くとテープの重なり的にですね、雨水が中に入ることになります。一方下から巻くと雨水が入らない。そんなわけでちょっと手間はかかるのですが、雨が当たる場所ではこのように下から巻いていくっていうのが大事になってきますね。
ここで、お前顔黒いけど大丈夫かって気になった人もいるかもなので、ちょっとご紹介。これはワークマンで買った防虫ウェア。蚊に刺されないために着てますね。メッシュの割合が多いので軽いのと、そこまで熱くないってことで、もう最高。今年からの愛用品になります。シルエットはカラスの怪獣みたいで怪しさはすごいのですが、フードもチャックで閉まるので、もう蚊に邪魔されながら作業することもなくなる予定。だって私って蚊に刺されやすい体質じゃないですか。本来はキャンプ用品らしいんですけど、 YouTube でこれを見てから、めっちゃ仕事に使えるじゃないですかって思って即買いしました。ステップ7、室外機に配管を接続。ちょうどいい長さで配管をカットし、またフレア加工。この長さ合わせでミスをすると、やべ、配管届かなってなっちゃいます。それと、これから外交工事の予定があるとか、水道のマスに若干かぶらざるを得ないなど、後々室外機を動かすことが想定される現場では、ある程度配管に余裕を持たせておいた方が親切ですね。偉いですね。その辺はお客さんと相談って感じですね。今回は別に何も気にする必要もないので適当に。そして先ほどと同じように、まだ付き合ってない子と2人で花火大会に行き、人混みの中ではぐれないようにでも嫌われないように手をつなぐくらいの絶妙な力加減で接続します。ステップ8、真空引き。てか、真空引きしますか？真空引きやってくれますよね。真空引きの道具見せてください。もう真空引き信者のお客さん多すぎだろ。はい、ということでですね、今の時代に真空引きしないでエアコン設置する業者ってほぼいないような気もするんですよね。もしいるとすれば、なかなかのメンタル、逆にすごい。とりあえず真空引きというワードだけが一人歩きし、実際何をやってるか知らない人も結構多いので解説します。接続直後の冷媒配下の中には空気が入っています。そうやって接続しましたからね。このまま超低温のガスを流すと、空気中の水分が凍って小さな氷になり、機械を壊したりするリスクがあったりするんですよね。また室外機にあるコンプレッサーで空気が圧縮されると爆発の危険があるらしいんですよ。そこで真空引きによって配管内の空気を抜く。これが真空引きの意味です。真空引きは5分から10分くらい行うので、その間に道具を片付けたり配管穴をバテで埋めておきます。ステップ9、真空放置。真空ポンプ側の弁を閉じ、ポンプを停止して放置。もし放置している間に圧力ゲージの値が上がったら、冷媒経路のどっかから空気が入っている証拠となって、その原因究明をしなきゃいけないんですよね。いわばこれも運命の瞬間。大丈夫だったわ。室外機の弁を開けて、室外機の側面の蓋を閉めて完了。ステップ10、試運転。気持ちいい。エアコン工事の仕事なんて皆さんからしたら考えたこともないような仕事かもしれません。しかしマッチングアプリで知り合った異性とイチャイチャできているのは、そこにエアコンが効いた快適な部屋があるからではないでしょうか。エアコン工事の仕事は 3K ですが、皆さんの役に立っていると思います。ちなみに 3K とは、蚊に刺される、火気集中、コンビニ飯ばっか。最後までご視聴いただきありがとうございました。エアコン工事も基本的なことだけでもいろいろな作業や考えることがあるってこと分かってもらえたら嬉しいです。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。